行くぞ。いいぞ。進めよ。はい、どうも。手拍子起こってますけどね。もうちょっと緊張くん。こんにちは。ね、ボイドが帰っちゃったらお客さんいなくなるんじゃないかと思ったらたくさん残ってくれております。ありがとうございます。今日もですね、いつもの D ステージのように少しの時間なんですがマスコットミニショーということでやってみたいと思いますが、今日はゲストが皆さんご存知だと思いますが彼が来てくれてますんでね、早速呼んでみたいと思います。東京ヤクルトスワローズからつば九郎、そして中日ドラゴンズマスコットのドアラです。どうぞ。なんか2人ともぐったりしますけどね。はい、ありがとうございます。なんかいまいちカメラばっかりで大きな拍手お願いします。はい、ありがとうございます。ねえ、つば九郎さんもドアラさんもちょっとね今多分一番熱いタイミングだと思うんですけどね、まあ、ちょっと頑張っていきましょうね。もう反応もございません。さあ、じゃあね早速なんですけど、じゃあドアラさん髪と日光浴やってますけどね、じゃあ紙とね、はい、じゃあスケッチブック渡しますね。もらってくださいね。はい、よいしょ、マジックを。はい、ね、野原さんもマジックを渡します。もうね、ね、今ね、あ、抜きますね。はい、皆さんのところね、影になってるんですけどステージ上がものすごいです。さっきのね、チアドラと遊ぼうよりも全然熱くなりましたけどね。ということで今からちょっと2人にね、質問みたいなことをやっていきたいんですけども、実はですね、ノアラとつば九郎さん、まあ、皆さんご存知かと思いますが、ね、昨年は DVD を発売したりとかね、一緒にコラボで DVD を出したり、まあ、本も2人とも出している巨匠ですからね、息がぴったりということで、前もいつもね、よくやってるんですが、2人の答えがきっと一致するだろうということでね、質問してみたいと思います。本当に熱いね、これね。めちゃめちゃ熱いんですけど。さあ、じゃあまず質問してみたいと思います。多分一緒の答えになると思うんでね。はい、お願いします。じゃじゃん。球団マスコットとして一番大変なことは、ね、これちょっと2人に答えてもらいましょう。球団マスコットいろんな苦労があるかと思います、ね、一番大変なこと熱いのは僕です。はい、つば九郎さんの答え。はい、つば九郎さんカメラありますからね。日向がきついね。きついです。確かに。ドアラさんは太陽で、ということは今が一番きついと、まあ、答え合いましたということですね。2人ともね、やっぱりマスコットたちね、でも神宮なんかいつも日が差してますよね。ね、まあ、名古屋ドームはね、屋根があるんでね、そこまで直射っていうことはないんですけども、つば九郎さん、それでもやっぱり暑い、今日は、ね、名古屋暑いですからね、もう僕、汗が止まらなくなってまいりました。じゃあ、続いての質問なんですが、質問ではございません、ちょっとこの丸の中に入る言葉を当ててもらおうというね、クイズになります。じゃじゃん、こちらです。なんたら点、なんたら点、数字が入るのか、漢字が入るのか、ひらがなが入るのか分かりませんが、ほにゃらら点というね、見えますかね、カメラさんそちらですね。はい、なんたら点、答えがきっと一致すると思います。2人ともね、日光に弱いというのは分かりましたから。さあ、どうでしょう。ちょっと待ってくださいね、まだですよ。つば九郎さん、同時に出してみたいと思います。入ってみたいと思います。2人の答え、こちらどうぞ。じゃじゃん。軽点、軽点と何ですか、黒点、黒点、もう暑いからね、全く答えが合っていません。あ、太陽がね、めちゃめちゃ暑いんですね。全然答え合ってないけど、まあこんなもんなんでね、皆さん盛り上がってください、勝手に。はい、続いてね、え、焦げ臭くなってきた、焦げ臭く、多分ね、お肉焼いてるからじゃないかなね。自分が焼けてきた、やばい、やばいね。じゃあ早く終わらないといけないんで、次の問題行ってみたいと思います。焦げてきましたかね、やばい、ほんと焦げそうなぐらい暑いですけど。じゃあ続いての問題、今日もね、先ほどライブやってくれましたが、皆さんボイメンのライブ見ましたか。あれ全然見てない、見た人、あ、いますよね、少ししかいないな、みんな今上に行ってますけどね。じゃあ今日も行ってみたいと思います。こちらです、じゃじゃん。次の問題、〇〇麺、ボイメンにかけてね。ちなみにこの間ですね、野原さんとジャビット君同じ問題やりました。野原さん担々麺と書きましたね、ジャビット君ソフト麺と書きましたね。違う答えで言ってみたいと思います。2人がきっと一緒の答えを出してくれるんじゃないかと思いますけどね、まだ見せないでくださいね。
でしょうかね。ドアラさんも書いてもらいましょう。丸丸麺なんたらめ、ちょっと待ってくださいね、つば五郎さん。さあ、ドアラさん、もうね、本当に暑いですからね。まあ明日もこのステージありますけど、明日10分というすごい短い時間なんですけどね、明日もいろいろ、さあ行ってみたいと思います。今日なんと2人ね、答え、この間ね、ソフト麺とか担々麺で文字多かったんですけど、1文字ずつ入れてくれました。じゃあまずつば九郎さんから行ってみましょう。じゃじゃん、ごめんね。確かにごめんっていうのもありますよね。ドアラさん行ってみましょう。ドアラさん、お麺ということで、惜しいですけどちょっと違いましたね。ねえ、ということで、息がぴったりと思ったらそうでもなかったということになっております。じゃあね、まあちょっと質問というかこの辺にしましょうか。もう暑いよね、本当にね。はい、じゃあちょっとあの一旦マジックと、紙は一旦お預かりしましょうかね。続いての、続いてまた別のことをやってみたいと思うんですけどね、とにかく暑くてこれ危険な香りがしますね。まだポケだいぶだいぶ焦げてきましたね。いい匂いになってきましたね。はい、ロアラさん完全にダウンしておりますけど大丈夫でしょうか。さあ続いてここからはね、元気よく体を動かしてもらおうと思いますね。ぐったりしますけどね、まあそんなに動かさなくてもいいんですが、続いてジェスチャークイズということで、あ、ちょっと間違えました、今スケッチブックごめんなさい、間違えました、スケッチブック間違えました、すいませんね。続いてですね、ジェスチャークイズということで2人だけに答えを見せますね。何をやってるか当ててもらおうと思うんですけどね、お客様暑いんで頑張って一緒に考えてください。こちらです、暑い、よく読んでくださいね。今から2人でこれを一緒にジェスチャーしてもらいます。よろしいですか、いいですか、ドラさんも OK ですか。な、暑い、もう焼けてきとる、暑い、ね、めちゃくちゃ暑い。さあそれでは行ってみたいと思います。ドラさんとつば九郎さん、ね、この答えを、ね、よろしいですね。2人でやるんですよ、2人。ダメ、これをやってもらおうと思います。それでは行ってみたいと思います。ドアラつば九郎に注目ジェスチャークイズ、どうぞ。クイズといってもね、お客さん誰か当てて答えてもらうわけじゃないので、一緒に考えてみてください。なんかやってますね。はい、よろしいですか。いやいや、細かいですけどね、よく考えてくださいね。2人バラバラですけどね、なんか構えてます。全く打ち合わせしておりませんのでね。このね、元気なさそうに見えますけどね、なかなか、あ、はいはいはい、なんか今結構僕も見てますけどね。あ、うまいですね、うまいですね。夜よく最近やってますよね。はいはいはい、あ、はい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 。そして、あ、つば九郎さんが、あ、 OK、 こんな感じですかね。さあ今の答え、これ完璧に分かった人にはね、豪華商品プレゼントしましょう。完璧に分かった人、中途半端な人はダメです。完璧に分かった人いますね。本当ですか、完璧に分かりました、完璧に分かりました。じゃあちょっと BGM を落としていただいて、大きな声でお願いします。完璧ではないですね、完璧って言ったのにね、完璧じゃない。世界水泳はね、惜しかったですね。もっと完璧に分かる人絶対ない。あ、じゃあ正面のお姉さん、大きな声でどうぞ。違います。大きな声で惜しいですね。今、え、世界水泳で 200m 個人メドレーで優勝した渡辺加奈子選手、惜しい。世界水泳 200m 個人メドレーで2人が同タイムで金メダル、すごいよ。だから最後ね、最後2人で同タイム一緒にタッチして喜んでたじゃないですか。
惜しかったです。ちょっと違いましたね。ちょっと違いました。ということでね、時間が余ってしまいましたけどね、せっかくなんでもう一個だけやっていいですかね。こんなこともあろうかと、ちょっともう頑張ろう。あと5分ないからね、あと1問ちょっと問題出してみたいと思います。いわゆる心理テストってやつですね。さっきチアドラの時やろうと思ったら出せなかったんで、ちょっと出してみたいと思いますが、皆さんも一緒にお考えください。じゃあどれにしようかな。いきましょうね。あなたが魔法で鳥に変身、鳥の人がいますから、ちょっとこれはやめましょうか。どんな鳥になりますか。ちょっとこれはやめましょうか。ちょっとね、はい、じゃあいきましょう。筋肉もりもりの男性が綱引きをしています。このロープの先につながっているのは何があるでしょうか。では行ってみたいと思います。1番鳥、ね、2番車、3番2匹の豚、4番実のついた大木。じゃあドアラさんとね、つば九郎さんは1番2番3番4番、1番鳥、2番車、3番2匹の豚、4番実のついた大木、何番かちょっと指でちょっとやってもらいましょうか。4番つば九郎さん、ドアラさんは、ドアラさん1番の鳥、1番の鳥ですね。じゃあちょっとお客様にも聞いてみましょう。1番の鳥だと思ったし、はい、あ少ない、2番の車だと思ったし、はい、はい、3番の2匹の豚だと思ったし、誰も手を挙げてくれない、4番の実のついた大木だと思ったし、ほとんど参加してくれてないですね。大丈夫でしょうか。じゃあね、まずちょっと、答えが今1番の鳥と、4番の実のついた大木ということでね、2番の車から行ってみたいと思います。2番の車を選んだあなたは、車など、ごめんなさいね、この心理テストで綱引きというのイコール仕事での緊張感、どれだけ仕事に対して緊張感を持っているかというテストらしいです。車を選んだあなたは無機質なものは、ごめんなさい、車など無機質なものを仕事として表してますので、で噛みすぎ、すいません噛みすぎ、ね、現在のあなたの仕事に対する失敗度は低いですという答えですね。ね、2番、3番の方、2匹の豚選んだ方、2匹の豚に引っ張られている状態、バランスの悪さを示すので、現在のあなたの仕事に対する失敗度は高めですということでした。さあ、それでは、行ってみたいと思います。ドアラさんが選んだ1番の鳥を選んだ方、はい、いいですか？鳥を選んだ方、あなたはですね、失敗度 90% 以上。羽ばたいている鳥は自由を示すので、遊び始めると全く仕事が手につかず手抜きをすることが多いというね、診断になって、そんなことはない、逆。じゃあつば九郎さんと一緒、4番の実のついた大木を選んだ方、はい、よろしいですか。その方はですね、実のある大木は明るい未来の象徴です、今後大成功を掴んでいくでしょうというね、診断が出ております。ということで今ね、ドアラとつば九郎の一緒に当てはまった方、ね、手抜きをしないようにお願いしますということでね、もう暑いんでそろそろ終わりましょうか。時間も来ましたし ね、今日はつば九郎とドアラ、マスコットミニショー短い時間でしたけれども、明日もっと短くなりますが、明日もやりますので、ぜひお楽しみということで、今日グランドにももちろんお二人活躍しますので、その時は大きな声援をよろしくお願いしますということで終わりたいと思います。マスコットミニショーでした。ありがとうございます。ドアラつば九郎にも大きな拍手をお願いします。